ご利用いただきありがとうございます。このバスは松本バスターミナル直行便です。終点松本バスターミナルから松本駅までは徒歩でおよそ3分となります。途中停留所は停車いたしませんので、あらかじめご了承ください。道路事情に曇っとけんなおさらやろな。どうぞご覧ください。次、お出口は左側です。お忘れ物の内容をお荷物4号車がウサギやったんかな。
何も見えんまだ。夜やけん。明日じゃないと。そうやね。あーでも気持ちいい。ああ。左やね。はい。はいはい。あ、ピーチジュースとか。本当だ。どうしよう。迷うね。何にしよう。クリーミー。
光が入ってすごい綺麗やね。外国に来たみたいな。うん、美味しい。うん、わさびドレッシングうま。あ、本当。ドーナツみたいな。うん。プレーンドーナツ。美味しい。うまっ。このハム。あ、見た。美味しかった。うん。なんかチーズと一緒に食べた。あ、はいはい。みたいな世界観かも。長野山でやる。長野聞いとったっけ。なんかりんちゃんが走ってそうなバイクで。
それか、それ。それあ、そう。あ、釣り屋って書いてある。書いてあるすごいね。あ、虹の松原。虹の松原っぽい、確かに。あれこれちょっと住所が違うな。え、今日中辛の方行ってる。それ撮ったん？あ、それ飛んだ。ああれが持ってある。うん、本当だ。うん。ルート10分になってる。あれがピンクだ。はい。あ、犬がここは南蛮生産やからそのまま。かな。何時に入った？12時12分ね。うん。
ピザは1個食べたいからすごいジューシー。でもトマトソースがうまいのかな。ああ、そうかも。なんかすごい美味しい。